八甲で選挙の出前授業を行う予定です。若い世代の意見をより取り入れるためにこれ選挙権年齢引き下げられているわけですから、まあ、ぜひ親と一緒に投票所に行って貴重な権利を行使してほしいと思います。さて続いてはこちら、はい、世界地図ですが真ん中に映る日本からこんなにも離れたこちらヨーロッパのポルトガルから鹿児島を訪れた人たちがいます。目的はある食材のルーツを探るため彼らを魅了するその食べ物とは。ツナ、ボニート。ポルトガル人のサントスさん。現地で食材にこだわり、自然な味付けが人気のレストランを営む料理人です。今回、仲間とおよそ3週間、日本の食材を知る旅をしています。では、鹿児島に来た目的とは。サントスさんらと共にその食材ができるまでを見てみましょう。まずは原料の魚が登場。丸々とした一匹を1分足らずで素早くかつ丁寧に捌く姿はまさに職人技。4つに下ろした後はじっくり煮ます。その後1匹におよそ80本ある骨を手作業で抜いていきます。ここは煮干しの工程が行われる場所。薪は地下でくべていますがちょっと近づいただけでも煙が目を刺激する辛い環境で作業を行います。でもそんな苦労を経てようやく生まれるのが、わお、ナイス、ライクリスト。もうお分かりですよね。そう、カツオ節です。サントスさんらは東京と関西を旅した後鹿児島にはカツオ節を知るためだけに来たといいます。I think for everyone, because it's such a good product, it increases every all the when you make a dashi or make a, I think it's good for health. 現地の日本料理店で知り、産地を訪ねるのは今回が初めて。では、本場の鰹節の味はどうでしょうか。So good.削った節で出汁を取っていきます。very good. 今回の訪問はサントスさんがインターネットを通じて枕崎が産地だと知り、生産者に直接連絡したことから実現しましたが、枕崎側も彼らに伝えたいことがありました。スペイン語で出迎えたのは鰹節生産組合の小湊義弘さんじ。7月か8月からフランスで工場を作って操業します。今枕崎の鰹節生産者らはフランスに工場を作り EU で販売する計画を進めていて、大石和彦さんはその代表を務めます。 I cook with katsubushi, yes, yes, yes. But bad katsubushi. Not too good. でも katsubushi を使って料理したことがあるってことです。悪い katsubushi だった。悪い katsubushi だった。自分で作ったの。ヨーロッパで買った katsubushi は良くない。ダメ。サントスさんは現地で流通しているベトナム産を使って料理を作ったことがありましたが、その質に満足できなかったと話し始めました。Too much fat. You see the fat. 何？脂肪分が多くて。ああ、脂肪分が多いね。Too much fat. Yes. 我々のカツオは大西洋じゃなくてインド洋から持ってくる。ああ、ピック。油分が少ないカツオ。Oh, good ね。なんかサンプルないですか？高い関心を持っていることを感じ、
貴重なサンプル品を実際に食べてもらうことにしました。うん、good, different. 現地で食べたものとは味が違うと好評。さらに、the other one, you sell this one? Yes, Ongarabuchi. No, in Europe? In the future, should I take it? In Europe? Yes, in Europe, in France, France. カビつけなどを行う高級品。本枯れ節も現地で欲しいという要望です。Okay, thank you. Thank you very much. Good luck. Good luck in France. Oh, okay. やっぱりカツ節で苦労してるんじゃないですか。今料理人の方二人だったでしょ。だから結構苦労してるんじゃないかな。まあいいカツ節をね届けたりですよね。はい。I will use, yeah, of course, the katsubushi from France. It will be easier to have in Portugal, but it needs to be like this one, good as like this one. Katsubushi! いや今回の出会いは、まあ、様々な工場建設に向けてなかなか難題もありますけど、はい、勇気づけられる出会いだったかもしれませんよね、うん、ぜひサントスさんのお店でも枕崎の鰹節を使った料理並ぶのを期待したいですよね、はい、このサントスさん枕崎に来て一層鰹節好きになったようで、はい、削り器を、まあ、お土産に買って帰ったそうなんですよね。鰹節愛を感じますね、はいはい、さあ生産者らが手掛けるフランスの工場は来月いよいよ完成です。はい、KKB では今後現地で取材をしてこの番組でもお伝えしていきます。この後は屋上から空をライブです。この